ドイツリャンワンアンコ滝沢人によっては白ポンして早い手なんですけど、人によってはそうですね、2本分が入りますがそこを狙ってですね、発進しました。手の中にはドラが3枚、ウーピン3枚、パーピンはもうなんかもう数まだここは焦るところじゃない。さあこれでリャンウーピン待ちの竹澤追いつきました。リャンウーもちもちになっちゃった。そういた。さあ三面茶に追っかけた竹澤が3000、6000ゲット。リーチツもピンフドラ赤裏